はい、こんにちは。ポンポンチャンネルです。今日は焚き火台の続きをご紹介したいと思います。前回作成したのがこのタイプとなります。今回作ったのがこのタイプになります。変わったのがここを切り落としてたんですけど、折り曲げタイプにしました。あとここはルーターで削って切りました。ピンのやつで2つでき、これは木を入れるとこの風防にできます。この線の入っているところは切ろうと思ったんですけど、綺麗に切れなそうなのでやめました。カットとしてはこことここを切っただけでできるようになりました。さて、組み立てていきたいと思います。差し込みます。そしてこの止めるところで折り曲げた時に入れれば取り付けられます。このような感じになります。今回はこの形で焚き火をしたいと思います。